級者だの。いつも通りモトブログっぽくない話題ばっかだったからね。で、どんなバイク関連の話をするかというと、これです。今年4月に納車した 400X ですが、納車時に走行距離が1万4000キロだったのが12月までに1万7000キロになりました。8ヶ月で約3000キロ走りました。他のバイク乗りにしたら普通かちょっと少ないくらいかもしれませんが、かしこにとってはだいぶ乗った方です。だってモトブログ始める前は2年間で400キロしか乗ってなかったんですから。というわけで無事3000キロを走破したのでオイル交換しに行こうと思います。行き先はもちろんレッドバロン。オイルリザーブシステムに加入していますから、忍者 400R からの乗り換えで一旦加入券は手放すんですが、残ったオイルを1リットル2000円で買い取ってくれます。20リットル以上残ってたんで購入額が戻ってきました。それでまた加入したのでそのまま30リットル実質負担ゼロ。なんてお得なんでしょう。これだからレッドバロンはやめられない。オイル交換は工賃だけで済みます。オイルフィルターを交換することになると3000円くらいかかりますが、今回は納車後初オイル交換なんで多分オイル交換だけでいけるはず。それからちょっと電熱グローブの話もしておこうかな。電熱グローブに関してはバッテリーでもシガーソケットでも機能しています。ただ2つ気になる点が出てきました。一つはこの前の急車祭で雨が降った時のこと。人差し指についているこのワイパー、シールドについた雨粒を払えるかと思ったら全然払えない。嫌な予感はしてたんです。以前に使っていたワイパー付きのグローブはもうちょっと長くて柔らかくてきちんと雨粒を払えてた。でもこれは長さも短いし柔軟性もないんだもん。完全に飾りでした。そしてもう一つの気になる点は電熱性能。あれ、さっき問題なく機能してると言っていたのに。で、使用してる分にはそんなに問題ではないんです。で、その問題はホームプレスの電熱グローブに限ったことではなく、歴代使っていたタイチやレッドバロン製にも同じことが言えます。それが親指電熱来てるの問題。なんかね、親指が温かくない気がします。一応イラストでは親指に電熱来てる感じになってるけど、あんまり温かさを感じない。他の電熱グローブも歴代そんな感じだからしようかね。親指は他の指に比べてフィット感が低いからね。親指以外は温かいのでよしとしますか。ということでレッドバロン到着。早速店員さんに声をかけられる。オイル交換をお願いします。そして恒例の店内ブラブラタイム。こんにちは。どうしても赤いバイクに目が行く。NC750X だって。やっぱメタリックなレッドはかっこいい。あっちの奥にもメタリックレッド。あれ？
これはヤマハのバイクだ。フェザーですね。川崎の忍者 1000SX もそうだけど、大型だとメタリックレッドがあるんだよな。あれ？ここにもないぞ。まさか、もしかして忍者 400R は無事売れたのか。だったら嬉しいな。新しい乗り主さんとまたツーリングで走ってたらいいな。50円自販機で一服します。ただね、ボタンが硬いのが難点。なんて、一服してたらもうオイル交換終わったみたい。ものの10分程度で作業終了。工賃は800円なり。オイルが汚れているかを聞いてみたら、やっぱりそんなに汚れてなかったみたい。もうちょっと距離走ってからの方がいいのか聞いてみたら、次回も3000キロくらいでいいみたい。さて、レッドバロンに来たら直進で行ける二輪館。そうそう、400X に新しい加工が加わりました。実は最近、シフトレバーを握る左手の指の腹が痛くなる事案が発生。新しい分裂グローブしてたからグローブのせいかと思ったら、他のグローブでも同じように痛い。お泊まりツーリングで1日乗っていてもそんなことなかったのに、完全に人間側の劣化ですわ。寒さも関係あるのかな。ってことで、こんなものを買いました。レバーにつけるゴム製のやつ。多少痛さが改善されるかと思って買って早速装着しようとしたんですが、玉の部分が通らない。絶望。店員さんに泣きついてシリコンスプレーかけてもらい、なんとか玉を越えることができました。ご覧いただいてるように、大して厚さもなく痛さも改善しなかったので、ホームセンターでスポンジ購入。これでなんとか指の痛さは改善されました。見た目は気にしません。実用重視。二輪館到着。いつもの階段を上ります。福袋の予約販売、年の瀬ですね。ヘルメットもね、欲しいんですよね。昨年ネオテック2を買ったんですが、もう一つの OG 系のやつも結構年数経ってるんだよね。 OG 系では隆起というシステムヘルメットがあるんだけど、これもそろそろ新バージョンが出てもいい頃合いなんすよ。だから新バージョン登場待ち。二輪館に来た目的は暴風ジーンズを見に来ました。最近何かと話題の BMC というメーカーのやつ。ジーンズメーカーを手掛ける青野氏がバイクアパレルに参入していて、アウトドアメーカーのコールマンとコラボしたキルテントや、これまたアウトドアメーカーのジェリーとコラボしたバイクシューズなどが販売されています。ネット以外だと二輪館で手に入るみたい。これは違うな。コミネの暴風ジーンズ。ちょっと薄めで心もとないかな。バイクシューズはありました。斬新なデザイン。バイクを降りた後で元山ができるアウトドア仕様とか。確かにゴツゴツしてないし、軽いし、グリップも効きそう。試着してみたんですが、かかと部分が心もとない。柔らかくて履きやすいんだけど、防御力が心配になるっすさ。ワークマンとかで売ってるネオプレーンの室内履きみたいな感じ。デザインは嫌いじゃないんだけどね。相変わらず防水シューズ購入が懸案事項なわけで、買うならやっぱりタイチカエルフかな。この S17 が良いかな。
もなくなったし、デザイン的には太一よりエルフの方が好き。いかんいかん、つい目的を忘れがち。暴風ジーンズはどこかな。ここに BMC の普通のジーンズはあるみたいだけど、暴風ジーンズはない。店員さんに尋ねてみたら、なんと売り切れだって。いろんな元ブロガーさんがレビューしてたからね。そうなるわな。現物を見てみたかったけど残念。そんなわけで、なんでもないライダーの休日でした。気がつけばもう12月も中旬。激動の1年もようやく終わりそうです。なんとか事故もなく無事過ごせそうです。今年の動画投稿もあと1回くらいかな。お付き合いいただきありがとうございます。ではでは、今回はこの辺で。ご視聴ありがとうございました。